Kakegawa City in Shizuoka Prefecture is known for its high-quality, deep-steamed green tea, so-called fukamushi-cha. The movements of the mechanized kneading process of the tea leaves are modeled after the handwork of artisans. In Higashiyama, the Kakegawa Tea Hand Kneading Preservation Society continues to pass down the skills of hand kneading. They hope that this traditional technique and cultural legacy will be preserved and help to develop machines in the future. Although tea-making processes are mechanized today, the local tea farmers' efforts to create a better product still continues as they did in the old days. There are several other traditions that the people of Higashiyama are maintaining. In order to make high-quality tea leaves, the Higashiyama farmers have been using a specific method in which they lay bamboo grass and pampas grass, called chagusa, between the furrows. The tea-making process in Higashiyama makes the best use of the Satoyama environment and plays an important part in improving the quality of the tea and maintaining the local biodiversity. まあ、生物多様性というのは非常にこう、大きい概念で複雑な概念なんです。簡単な言葉で言うと、命のにぎわいですよね。そこの地域は他の地域に比べると非常にたくさんの種類の植物がいると、非常にたくさんの種類の生き物がいるっていうことが、まあ、生物多様性なんですけども、まあ、それによって人間は生かされているわけですね。この里山っていうのは非常にこう自然とうまく調和しながら築き上げられてきたランドスケープだと思うんですね。その自然からうまくこうそういう資源をいただいてきて、それを活用して暮らしていって、それによってまた自然を守られているっていうような、こう非常にこううまいサイクルで回ってきてる。People and nature supported each other in human-influenced natural environments called Satoyama. The loss of grasslands is remarkable in these Satoyama environments. 昔はまあ国土の100年前ぐらいで 20% ぐらいの草原があった。その前はもっとあったんですね。おそらく国土の3割ぐらいは草原だったと私は考えてるんですけど、それが燃料革命以後ですね、急激に姿を消していっています。昔はどうして草を使ってたかっていうと、稲を作る、で畑でいろいろ作物を作るのに肥料が必要です。その肥料のためにそういう草を買って緑肥として入れてたんですね。でその他には牛や馬の餌ですね。牛や馬っていうのはどの農家さんも持っていました。農業に必要だったわけです。その他には屋根ですね、建材、よくある茅葺き屋根を作るのにもそういう草原が必要だったわけですね。それが全く必要なくなったわけです。それによって必要がないものはどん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 少なくなっていって、他のものに姿を変えていく、そういうふうな歴史的な背景があって今草原が少なくなっているということですね。昔はちゃんと農業を中心とした人間の営みの中でしっかりと位置づいてたんですね。The Higashiyama tea farmers in Kakegawa City continue with the traditional use of natural resources and grasslands, even as these grasslands have been in decline. Tea leaves are typically harvested during four different periods, from April through October. Chagusa is laid in the field from the end of the final harvest in October and throughout the winter.秋冬番茶が終わった10月末あたりからですね、それから2月いっぱいの間に茶草を買って細かく刻んで畑に入れます。秋から冬にかけて茶園にたくさんの草を入れるわけですけど、それを刈るところが茶草場といいます。茶畑の周りにもありますけどね、そういう専門に刈るところも東山地区内にはいっぱいあります。生えてるものはススキとか笹ですね。それが主ですね。東山でお茶の栽培が始まって今130年ぐらい
立ってると思うんですけどね、あのその頃から入れてますよね。このうねまに雑草が茂らないためとか、その有機物といいまして、それを制御することによってあの土作りをするということでね、窒素の補給にもなりますし、それをこう土と混ぜることによってね、土壌水分を保ってたり、まあ、一緒に肥料成分もね、持ちが良くなる、雨が降っても逃げないと、そういうところですね。桃花さん、いろいろこう効果についてはいろいろおっしゃられるんですよね。例えば、味が良くなる、香りが良くなる、それからあの新茶の時のリーフの成長が良いとか、あとは土が良くなるっていろいろな効果があるみたいですね。で、長い経験からやはり茶草を敷くのと敷かないとは全然お茶の品質が違うということをよく言われます。化学肥料を実際使ってるんですけども、茶草に至ってはですね、他のもので代用はできないっていうんですよね。で、非常にこう品質のいいお茶を作るにはやはり茶草の存在は欠かせない。自然からいただくその資材っていうふうに勝てるものはないと皆さんおっしゃると。ですから長い間続けてらっしゃるんですね。茶草場がなければこの地区のお茶はないと思います。The making of Higashiyama tea is a privilege that is only granted to 90 families in the Higashiyama area. But the union also requires that the farmers use chagusa. The union imposes a penalty if chagusa is not used, and a fixed rate is then deducted from the purchase price of the tea leaves.These efforts enable the farmers to maintain the quality of their tea at the factory. Higashiyama という地域はですね、まあ、170ヘクタールの茶園があるわけですけども、まあ、それに対して装置が110ヘクタール、まあ、約茶園のですね、65% に当たる装置の面積があるというふうに言われています。まあ、農家の人なんかに聞くと、茶園と装置はですね、まあ、理想的には1対1ぐらいの関係が、まあ、一番いいというふうに農家の方はおっしゃってますので、かなりですね、たくさんの装置の面積があるというふうに言っていいんじゃないかなというふうに思います。The people were able to conserve the vast and rich grasslands in this area by allowing the whole community to use chagusaba.Mr. Kusumoto and his co-researcher, Mr. Inagaki, have been exploring the distribution and characteristics of chagusaba in the Higashiyama area. Their joint research started when Mr. Inagaki found chagusaba and began to look into the relationship between biodiversity-rich grasslands and tea farming in Shizuoka Prefecture.Mr. Kusumoto had been researching the role of agriculture in maintaining biodiversity. For him, Higashiyama was a fascinating subject. The area is rich in plants which are rare in other satoyamas throughout Japan. 掛川の事例をとってみると、昔は周りにたくさん草原があったはずなんです。緑肥として使ってたり、牛馬の餌として使ったりっていう状態で草原があった。それが明治の初め頃に茶の栽培が現地に入ります。その茶の栽培にはどうやら伝わった時期から敷草が必要だっていうことがあって、当時他の理由で使われた草原がそのまま茶の栽培にシフトしていたわけですね。で、昔からあった草原がそのまま茶生産によって維持されていく、これが非常に大事なことなんですね。で、草原っていうのも我々の研究で明らかになっているのは、一回管理をやめるとか、一度土木工場が入って他のものにしちゃうっていうだけで、そこの草原の中の多様性っていうのが維持できないんですね。簡単に言ってしまうと、そこを例えば土木工事で壊しちゃったりすると、そしたらいくらそこにもう一度草原を復活させようと思っても復元は非常に難しいんですね。昔からちゃんとそこで刈り取りをされている草原が維持されているとか非常に大きい、それが静岡県の掛川市で行われていたということですね。Chagusaba areas maintain a high level of biodiversity and provide habitat for various endangered plants and flowers. 例えば、青海内市であったりとか、河原の石子であったり、気境であったり。
ていうふうな、そういうあのものが、まあ、代表的なものが秋の七草にとかと言われているようなものがあるんですけども、そのものは昔は身近にあったからこそそういうふうにしてあの人々にめでられてた。ただ今はですね、そういうふうなあの草原性の植物を身近で見ることはもう非常に難しいんですね。それがここに来ればあるわけですね。それが、農業生産によって維持されているというのは非常に意味があることですね。自然を守ろうと思ってやってるわけじゃなくて、農業の生産によって副次的に守られている、これが非常に大事なことですね。あのよく自然保護とかっていうお話ありますけども、ある場所をこう囲ってそこをあの人を立ち入らないようにするとか、またなんかあのいろいろなその、保全策をこうしたりするんですけども、それはそこを管理する主体がなくなったりとか、あとはお金がなくなったりするした瞬間ダメになりますよね。冬場に行う作業のうちの実際茶農家さんが支払う労力のなんと6割ぐらいを着草作業に使ってるんです。それぐらいの重労働を惜しまずやってるのは、ひとえにいい品質のお茶を作れるからですね。茶農家さんはそのいい品質のお茶を作ることが最大の目的ですね。でそれには着草が欠かせないっていうのは、非常にこうこれからの農業にも示唆に富んだ事例だと思うんですね。まさにこう生産とあの生物多様性が両立しているいい関係ですね。まさにこう昔のあの日本人がやってきたその農業によって生かされているところが、まあ、そのまま残っている、非常に貴重なところだと考えています。この地域では若い人たちもですね、お茶作りあの後継者としてですね、あの育ってきています。でやっぱりあのいいお茶を作ろうという気持ちがですね、あのこの産地を育ててきたと同時に、あのこういう生物多様性というか、まあ、こういう自然を守ってきたということは素晴らしいことだなというふうに思います。里山っていうのは限られた地域の中でうまくこう自然と共生した物質循環が行われているエリアを私は指していると考えていて、あのまあ閉じられた景観なんですけども、人の営みっていうふうなものが自然とうまく寄り添い調和しながら、そこの、 あの自然からいただける物質をうまく使いながら行われている農業システムであったりとか、人の社会システムだと考えているんですね。今はそれがこう境外からいろいろな物質だったりエネルギーであったりっていうふうなものを持ってきて維持されています。そうじゃなくて、もっとこう自然と寄り添いながら農業を展開していくっていうふうなアイデアっていうのは、これから日本だけじゃなくてですね、世界にも発信していける重要なですね、考え方だと思いますね。まあ、東山は本当にご覧の通りね、お茶で生きてるの村ですからね、あの茶草によって美味しいお茶ができるだったら、まあ、それをやめるってことはね、できないですよね。今日は気持ちですが、どうなんですか。